行分まさてよし爺様のご様子はどうだ。一心様は命を保っておられるのが不思議なほどです。そうか。巫女よ、もう一度言う。不死の契りを俺と結べ。できませぬ、源一郎殿。たとえひとたび敗れるとも、命を賭し、主を必ず取り戻す。それが我が忍びなれば。お迎えに参上いたしました。今しばらくお待ちくだされ。なるほどな。貴様を殺しきらぬ限り留飲を我が手にはできぬ。主を変えるつもりはないか。ザレ言を。ザレ言だと。このアシナを守るためならば、どのような異端の力であれ従えてみせる。
あなたが勝ったのですね。お主、争うつもりはありません、巫女の忍びを。源一郎殿、もしや落ち水を。アシナは、この国は俺の全てだ。そのためなら俺は人間をやめよう。死人帰りか。お主のことはよく覚えているぞ。死んだと聞いていたが、一体何を企んでいる？
九郎よ。企むなど滅相も。さあ我と共に参りましょうぞ。この袋は巫女様の尊いその恩寵、お守りしたいだけにございます。お主も流因に見入られたか。話すことはない。去るがよい。相すみませぬが、懐かしきこの眺めをもうしばし堪能したく、満足しましたら帰ります。それでこそわしのせがれよ。これで我が波動もこれはこれは物騒なお客人じゃ。だが道元殿のご息女と争うては今は亡きあのお方に申し訳が立たん。ほう、なかなかどうして。狼よ、そなたに任す。見事打ち破ってみせよ。御意。私はかつて修羅を見ました。あなたの中に同じものがいる。それを切らねばなりません。セキロよ、お主愛想はまるでないな。不思議と憎めぬやつじゃった。さあ、修羅に落ちる前に切ってやろう。再び修羅。
やれぬか。待たせたの。だが、こちらの守備も上々じゃ。しかし、老いたりとはいえ、あの一心に勝るとは。さすがはわしのせがれじゃの。これで全て我が手の中よ。足名もナイフ殿もこの国ごと食らうてくれるわ。我武士右近在あアシナは戦国最も悲惨な殺戮の舞台となり、その地には後々まで鬼が潜んだという。